びっくりした。まさか落ちてくるなんてね。やっぱり私もやろうか。歩くゴミ清掃機になってる。ついてだしよくない？よくないよ。こういう人だっけ？もしかしてお腹空いてる？わけないじゃん。それは普通にお菓子が好きなだけだし。うわ、ちっかなって。あ、やっぱり俺の。いらないの？下手だし。いやいや、それは。そこまで言うなら。ありがとう。これは。